本当のこと言ってごらん。ミランってさ、何のために生まれてきた？今何で生きてる？足らないのは多分今メンタルなんで。サッカーするため。サッカーするために生きてるか。ミランはさ、サッカー選手になれなかったらじゃあもうおしまい。ミランはそれを感じてるから言えない、やめたいって言った場合ってどうしますか？